とお話しいただきます。サルバドール知恵袋。はい、そういうことなんですね。はあ、先ほどもテープ素材の中でもご紹介しました、はい、マインさんがその警察車両がどう関わっているのかも私は知らないんだとおっしゃってました。そうなんですね、はい、まあ、当初警察車両、まあ、護送車ですけれども、その前を走ってたその護送車が急に車線変更したためということになってるんですが、それが護送車だったかどうかということもまず最初の段階で知らされていなかったということなんですね、はい、それとあと先週かな、あの14日に事故現場の実況見分みたいなのが行われてるんですが、はい、大々的に行ったみたいですね、やっね、車線変更、車線止めてですね、車をね、それでその時も、実際にはといいますか、警察車両に全部を破損した傷があるという話を聞いてたようなんですよ、真由美さんは、はい、だから実際にはでも、持ってきた車両は傷のある車ではなかったと。いうことで、まあ、実況見分ですね、違う車を持ってくることも可能性としてはあるんですけれども、で、話、そういうことになると、流れさんが実際その車とぶつかっているのか、うん、あるいはその警察車両とぶつかっていないのかと、その辺のところもはっきりしてないというところですね。それと佐々木さんね、はい、警察側から賠償金が示されていたなんていう話も、はいはい、まあ、いずれ出てくるんでしょうが、今後どういう展開を見せるんですか。これは確認はしましたが、実際にそういう話があったわけではなく、ない、はい、うん、これはもし警察がその責任があるとした場合に、その賠償金が出ることになると、その3000万以上だと、まあ、東京都の認可というか、なんかその処理上手続きがあるというような話を警察の関係者が弁護士の方に話をしたというところから、その話がちょっと曲がって伝わってるようなんですけども、マユミさんサイドから、警察にそのお金の話をしたとか、警察側から、直接そういう賠償金の話が出たということはないようです。なるほど。それとあれですよね、まあ、元専門家の方もおいででしょうし、はい、さらには警察車両はドライブレコーダーを常に搭載しているかと思うんですけれども、はい、そうした現場が再現できるような、確認できるようなものっていうのは提示されないんですかね。それもですね、現場近くにコンビニエンスストアの防犯カメラがあります、それはありま、ということなんですけど、その今、映像をですね、公開してもらいたいというの弁護士の方からその申し出があるようなんですが、はいはい、それとは目撃者の方、うん、まあ、何人かその、まあ、弁護士さんの方に話が来ている方もいらっしゃるようなんですが、まだそのちょっとはっきりしたものが足りないということで、うん、もっと名乗り出てほしいと伝えてそうですね、走行していた他の車両もありますし、はい、歩道橋の上から見た人もいらっしゃるようですから、うんうん、そういうのも含めてその、まあ、今回 の、 その会見で、そういう人たちを促したいという意図はあったんだと思います。そうですね、はい、佐々木さんどうもありがとうございました、はいはい、ありがとうございました。萩原流れさんの妻真由美さんの会見を取材いたしました。芸能レポーター佐々木博之さんに伝えてもらいました。では TBS ラジオ交通情報です。警視庁の飯島純さん、こんにちは。はい、こんにちは。お伝えします。お願いします。はい、中央道は集中工事のため渋滞しています。上りが小仏トンネルで12キロ、上野原から通過には1時間30分、三鷹では8キロ、稲城から40分です。首都高速道路では4号の下り、高井戸の出口の手前では車2台の事故です。左車線が通れず、渋滞は新宿から8キロ、通過には40分。その他では3号の下りが池尻で3キロ、高木町から15分です。一般道は神奈川の国道246下り、秦野市沼城新町での事故の処理は終わりました。渋滞解消待ちです。警視庁から以上です。この後もよろしくお願いします。よろしくお願いします。大島さんでした。次の交通情報は3時57分頃お伝えします。はい、今日もニュースランキング、皆様からニュースへのご意見お待ちしております。紹介した方全員に番組20周年記念オリジナルのクリアファイルをプレゼントしております。宛先は
メールアドレス daycatch@tbs.co.jp daycatch@tbs.co.jp ファックスは03556209545562-0954でお待ちしています。はい、そして今日のデイキャスターは社会学者の宮台真司さん、ニュースプレゼンターは裁判傍聴芸人の麻生ちゃん、国内初のドローンの国際展示会場、そこからの報告となります、はい、そしてニュースランキングの後5時台のニュースクリップ、今日はニュースピックス編集長の佐々木典彦さんです。Z 会が栄光ゼミナールを買収へ、などビジネスの今をクリックします。そしてお天気です。関東地方は今日は晴れ時々曇りで、この後もお天気の崩れはなさそうです。今日の東京都心の最高気温29度、これで5月14回目の夏日となりました、うん、かなり回数が多くてですね、はい、5月中旬の気温は統計開始以来今までで一番高いそうです。暑いわけですね。ただあの湿度がね、今日も、はい、あのカラッとしてて、うん、これで救われてる部分がありますけどもね、やすいですね、はい、冷却今日もどうぞ最後までお付き合いください。どんな気持ちかな、空が飛べたら、魚になったら、ウサギになったら、意地悪されたらどんな気持ちかな、想像してみよう、いろんな気持ち。いつか思うだろう、僕たちはこの街がやっぱり好きで、君のテキス。さあ、東日本銀行から新型スピードローンの登場です。どんな活躍を見せるか、詳しくは店頭またはウェブで商品説明書のご確認を。貸付条件をご確認の上、ご利用は計画的に。店頭と同様の審査が必要です。日本橋が本店の東日本銀行。精力剤の赤ひげ薬局、精力減退早漏にヘアグロン、塗って効きますヘアグロン。 JR 関内駅すぐ、0120-823-655。この医薬品は使用上の注意をよく読んでお使いください。日差しが心地よい季節、スポーツをもっと楽しむためにメガネの準備はお済みですか？ベストアイズスポーツ RX は抜群のフィット感と衝撃への強さで、あなたのベストパフォーマンスをサポートします。スポーツメガネのご相談はメガネの頂きへどうぞ。メガネの頂き。時刻は3時44分です。TBS ラジオ荒川狂犬デイキャッチ、続いてアステラス製薬がお送りする明日も元気です。こんにちは、 TBS アナウンサー秋澤純子です。気になる病気や健康についての正しい知識、役に立つ情報をお伝えするアステラス製薬明日も元気。この時間は明日は変えられる、アステラス製薬がお送りします。今週のテーマは骨粗しょう症。医療法人社団田上の中央病院病院長で整形外科がご専門の山田久隆先生にお話を伺います。先生よろしくお願いいたします。はい、こちらこそよろしくお願いします。先生、骨粗しょう症の治療薬なんですが、どのようなお薬があるんでしょうか？骨粗しょう症の治療薬はですね、大きく分けて3つのタイプのお薬があります。はい、1つ目は骨吸収抑制剤、まあ、骨が壊れるのを防ぐお薬ですね、主に。2つ目は骨形成促進剤といって、まあ、主に骨を作る方を促進するお薬、はい、それと、まあ、ビタミン D とかビタミン K などの骨の代謝を調節するお薬。